登りそこにありますが、どういう塔ですかというと、4で一大ごとくです。皆さんに参加してもらえる政治を作る、そういった思いで作ったのがこの参政党です。いや、選挙に出てますよという、選挙参加してますよという方いらっしゃいますが、投票するそれに行くだけではですね、十分に参加できたことにはならないというのが私たちの考えです。なぜかというと、国民に情報がしっかりと届いていないので、情報が届かないと政治的な判断ができないからです。一番の例は今現在起きているこの問題ですね。もう今日いらっしゃってる方々、顔見ても分かりますけど、もうみんな気づいてますよね、おかしいって。いろんな考え方がありますよと、決して政府の言ってることが 100% 嘘とは言いませんが、おかしいと思うことは大事でしょ。そうでしょ。そして考えて、そして政治的な意見を表明する、これが政治に参加するということじゃないんですか。そうですよね。ここは浜松です。浜松であれば水道の民営化、これに関しても私たちはおかしいと言っています。一部誤解を生んだような表現が、まあ、武田先生が言われたことであったんですけど、あれは違いますね。やはり水道を民営化して、特に外資に任せるなんていうことはおかしいわけです。おかしいですよね。そしてね、お金がないからとか財政のことを言うんだけど、お金がないんだったらなんで80兆も使ったんですか。確かに病気も怖いけど、水道に変なもんいられるももっと怖いでしょ。そんな命に関わるようなことをね、投票でちゃんと決めましたか。選挙でちゃんと問いましたか。全然問うてないでしょ。肝心のことをどうでもいいと言ったら失礼かもしれないけど、マスコミが誘導するような情報を選挙の争点にされて、そして煙に巻かれて、肝心の私たちの命に関わるようなこと、子供や孫の世代に大きな影響があるようなことを全然争点にしてくれないね。こんな政治じゃ参加できないじゃないですか。そうですよね。だから私たちは選択肢を用意したいんです。皆さんにもっと本質的なこと考えましょうよと、ね、昨日は名古屋でしたから、名古屋で言いました。今ね、トヨタが日本一の企業ですよ、ね、というか日本は自動車産業で飯を食っているというのは過言ではありません、ね、日本一の企業はトヨタだし、その他にも優秀な会社がいっぱいあって、そのには550万人の方が、ね、自動車産業で働いているんです。家族も入れたら2000万人ぐらいの方が自動車を、いい自動車を作って売って外貨を稼いで、そして日本の経済を回してるわけですよ、ね、そのトヨタがわざわざ不利になるような電気自動車を政府が推進してるんですよ。そして行政がそれに助成金を出すんですよ。電気自動車乗りなさいって。でも電気自動車の電池は日本じゃあんまり作れないんです。昔は挑戦してたんだけど、結局全部そういうのも中国に買われちゃったんですよ。だから電気自動車が主流になったら、日本だけで車が作れなくなっちゃうの、ね、日本が車を作るために中国に金を払わないといけなくなっちゃう。なんでトヨタが世界一の技術を持ってるのに、それをわざわざ手放して、ね、電気自動車に切り替えないといけないのか。電気自動車の方がエコだって言うけど、それは私嘘だと思います。よくよくみんな調べましょうよ。トヨタが作るハイブリッドカーの方がエコといえば、エコかどうか、ね、二酸化炭素かどうかという点で言えば、トヨタのハイブリッドカーの方が私はエコだと信じています。そうですよ。だから確かに20年ぐらい乗れば、ね、電気自動車の方がいいかもしれないけど、20年バッテリー持たないじゃないですか。で10年経って怪しいんですよ。そうでしょ。で電気自動車のバッテリー作るときとかにめちゃめちゃで電気も使うし CO2 も排出するわけですよ、ね、そんなのでしかも高い、ね、で特に困るのはこの辺はまだいいけど、日本には北海道東北っていう雪の降る地域があります。そんなところで高速道路で事故があって、1時間2時間止まってる間に、ね、バッテリー切れたらどうするんですか。ガソリンだったら自衛隊の方が運びに行ってもらえばそれ済むかもしれない。でも電気自動車だったらいちいちコンセント持っていかないといけないから、そんなのは高速道路に持っていけない。ただいちいち今度は車をレッカー移動しないと高速道路が通らない。それで一晩も二晩もかかってたら人が死にます。
そうでしょ。そういった問題も含めて電気自動車を進めるっていうのも何をやってるかわからないんです。電気自動車を進めようとしてるのはヨーロッパや中国です。なぜかトヨタが邪魔だからですよ。そうでしょ。そしたら我々日本人の国益を考えれば、とにかく国策で我々の税金を使ってでも自動車産業をより盛り上げて世界一エコな車だというふうに世界に打って出ればいいんですよ。もう一回。そうでしょ。昔の日本人にはそういう気概があったんですよ。ちゃんと戦争では負けたけど経済では絶対にアメリカに負けないとね。戦闘行為では我々は武器を置いたけどでも経済では必ずアメリカに勝つんだと、そういった戦争を生き抜いたおじいちゃんたち、僕らのおじいちゃんたちの世代がね、アメリカに負けないぞと、絶対経済では勝つんだと言ってアメリカの自動車会社を全部やっつけたんじゃないですか。それが日本経済の高度成長でしょ。そうですよね。それで日本がアメリカに追いつくようになってね、ジャパンアズナンバーワンと言われるようになって、それで向こうが技術では勝てないから、物事では勝てないから、彼らがいつもやるのはルール変更ですですか。今回もそうですよね。二酸化炭素を排出しちゃいけないというルールを作ってきたわけですよ、ね、作ってきて我々の経済にダメージを与える、そして自分たちは排出権で儲ける、ね、なかなか賢いですよね。80年代にやったのは経済のルールを変えたんです。日本は当時大企業と銀行、保険会社、これが株の持ち合いをやってて、日本人の中でお金がぐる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 回るような、まさに国内の内需を作ってたんですね。そしたらその株の持ち合いはルール違反だというふうに後からルールを作ってきて、そして日本の銀行や銀行や保険会社、これが持ってた株を全部売らせたんですね。そして買ったのが外国人なんですよ。じゃあ結果どうなります？トヨタや日本の企業が上げた利益が今までは日本の銀行に払われて、それが金利として私たちに来ていたから、銀行とか郵便局にお金預けておいたら金利が 10% とかついたわけですよ。そうですよね。日本人が頑張って働いた利益が全部私たちに返ってきてたんです。それがルールを変更されたがために、自民党がそのルールを飲んで国民にちゃんと説明をせずにね、勝手にルールを変更したがためにですね、私たちが働いた利益が結局外国人の投資家のところに行くようになっちゃったんです。で、日本人は働けど30年間給料が上がらない。大学生の初任給はいまだに20万、アメリカ人の初任給は45万、スイス人だったら73万。どうでしょう、大学生の初任給で3倍以上開きがあるんですよ。そんなことも学校では教えてくれない、テレビも言ってくれない。だから日本人の学生は一生懸命受験勉強していい大学に入っていい企業に入ろうとする。いい企業のトップはトヨタ、そうでしょう、売上日本一だからね、そこに入っても今その企業自体がもう潰されようとしてるんですよ。じゃあ子供たちが入るいい企業ってどこなんですか。もう日本にないから、これからの小さい子供たちは、小学生たちは外資に就職しないといけなくなるの。そして外国人の下で一生懸命働いて、ね、いい技術が出てもこれはうちの会社のものだからって言って全部権利を取られて、ね、そして日本人は一労働者として働かないといけなくようになるんですよ。こういうことを政府は言ってくれますか。絶対言わないでしょ。それどころかそれを進めてるんじゃないんですか。自民党がアメリカに言われてやるんだったら、まあ仕方がないとしましょうか。じゃあ野党は何してるんですか。野党はそれを批判しておかしいだろって国民に伝えるのが野党の務めだったはずです。でももう共産党も立憲民主党も野党じゃなくなっちゃったんですよ。今回のコロナで誰も声も上げなかったでしょ。令和新選組がやってくれるかなと思ってたけど、それも全然言ってくれない。だから私たちは陰謀論者なんだかんだ言われながら、ワクチンの問題から経済の問題から全部言ってるんですよ。もちろんまだまだ気づいてる人は少ないから私たちは叩かれています。なんか陰謀論だなんだかんだ言われるけど、そんなのは私は時代が証明してくれる、時間が証明してくれると思っています。だからどんなに批判を受けても私たちは正しいと思うことは正しいと言いたい、そして皆さんに気づいてほしい、そして気づいた人に政治に参加してほしい。今国民の半分しか選挙に行かない、半分も行かないですよね。無関心な人もいるかもしれないけど、諦めてる人が相当数いると思います。私もその一人でした。選挙には行くけどもういつも諦めの気持ち、
私は石川県に住んでるからもうほぼ2択ぐらいしかない。自民党か共産党、こんなの参加できないじゃないですか。そうでしょ。そこに立憲民主党が加わって一緒なんですよ。だからないから、悔しいから自分たちで作ったんです、政党を。そういう思いで参政党はできてますから、なんかバックがいるとか、どっかの政党とつながってるとか、なんか宗教団体がついてるとか、ネットでは嘘がいっぱい書いてありますけど、全部嘘です。私が言ってることが嘘かどうか、皆さん今日ここに来てるんだから、私や吉野さんの目を見て聞いてください。私たちが嘘を言ってるか、こうやって嘘を言って皆さんをたぶらかそうとしているか、選挙に、ね、嘘をついて選挙で票だけをもらおうとしているか、それを確認しに、ね、今日1時間半話を聞いてくださいよ。そして最後終わった時に嘘をついてるかどうか判断して信頼できると思ったら、参政党を使ってぜひ日本の政治を変える運動に参加していただきたいと思います。前半私から以上です。ありがとうございました。